あ出た。コンタク。コンタクできましたか。コンタク。というわけで、はい、水星のごとく現れた朝の原石アイドル VTuber の星町水星です。いやありがとうございます。本日はよろしくお願いします。まあご存知と思いますけども、はい、あの私のデビュー曲である3時12分を歌ってくださった方ですね、はい、星町水星さん、はい、いや改めまして、はい、本当に、はい、ありがとうございました。3時12分歌っていただいて、いありがとうございました。本当に光栄でした、ね、いや本当にこちらこそ歌っていただけてめっちゃ嬉しかったっすね、はい、なんかこうやって DJ する場で自分の声が流れてるのを聞いて、うん、私って案外歌う？いやめちゃくちゃうまいっすよね。ちょっと結構なんかすごい良かったなって、うん、もうびっくりするぐらい。私も長年やってまいりましたけれどもかなりびっくりしたレコーディングでしたね。あれはあんまりだから僕ディレクションしなかっただと思うんすけどね。なんかそうなんですよ、ね、なんかあんまり言われず、じゃあもう一回行こうか、じゃあもう一回行こうかみたいな感じで、ちょっといそういい歌だからもう一回聴いちゃおうかなぐらいのノリでなんか、ね、はい、3,4 回ぐらい歌ってもらって各箇所 OK みたいな感じだったかなとね。結構一瞬で終わったんで、あ本当にいいんですかみたいな。そう、そもそもは星町さんが配信ですごいイノタクさんの曲が好きって言ってくれてるのをニヤニヤしながら、はい、あの見てただけだったんですけどいやまさか本人に見られてるとはめっちゃ見ててあのほら去年、うん、ライブかな、はい、ホテルムーンサイド歌ってらっしゃいましたよね。歌いました。そうそうそう、はい、その時もその時ね、あの知ってる人は知ってるんですけど、僕ちょうどその時ぎっくり腰で、うん、一歩も動けない中あの水星さんのホテルムーンサイドを聞いて、はい、あすげえめちゃくちゃ上手と思って、なんかそっからありがてえ、そうそう歌枠とかいろいろね見させてもらって、本当にこっちが曲を作ってじゃあオファーするかって言ってた1週間ぐらい前に、うん、水星さんの方からあの次のアルバムの曲のオファーが来てみたいな、はい、で結構そうなんです。そうそう、こっちのスタッフもびっくりしておすれ違いだなんつってで急遽もうトントン拍子でこの3時12分の話も決まり、はい、結構なかなかね、うん、奇跡ですね。今まであんまないですね、あのパターンは。いやまさかね、なんかこう自分が井野拓さんに頼めるっていうのもそもそも、はい、なんか無茶な話だと思ってて、はい、そしたら、うん、ちょっとこっちの曲も歌ってくれんかみたいな感じになって、ね、おまけがついてきたっていう、ね、えみたいな、そう何の話みたいになってしかもメジャーデビュー曲っていうね、うん、マネージャーとかに言われた時は、はい、なんか代わりにこっちの曲も歌ってくんねみたいな感じっぽいですって言われて、でしたよね、あ、はい、はいみたいな、そうそうそう、なんかだんだん話を聞いていくうちに、うんうん、あれ1曲目んデビュー曲んなんかインタビューの話とか入ってきたみたいな。いやそうなんですよいやだから本当にね、オファーの時点ではこんなに大々的にメジャーデビューしますみたいな感じで言うとは決まってなくて、確か実はイノタクさんとスイちゃんが初めて会った時の話をお聞かせください。まあレコーディングですよね。そうですね、レコーディングですね。スイセさんが時間を勘違いして30分ほどスタジオ入りがまあちょっと遅くなっ、そうなんです、わ気まずーと思いながらも、いややっぱ全然大丈夫だったんですけど、本当ですか。なんか入ったんですけど、なんかそしたらうちの、はい、あの音楽制作しているスタッフが、うん、はいはい、じゃあなんかどうぞとか言ってなんかソファーに座らせられて、でどうぞこちらがイノタクさんで喋ってくださいみたいなあ星町水星です、あのいあの噂はかねがねみたいな感じで、あそんなんだったっけかな、あそうか、なんか喋ってた気がして、そうそうそう、でそこでなんか、はい、思いの丈をぶつけてくださいって言われてスタッフさんにいやスタッフさんの無茶ぶり半端ないな、それあの時緊張してたんで私もちょっとあんまり覚えてないんですけどそうそう、だからなんか緊張してるのかなと思って、なんかこうブース入っても結構冷静に歌ってらっしゃるから、はい、あもしかしたらめっちゃ本当は暗い人なのかとかちょっと一瞬思ったりやったんですけど、でもなんかね徐々にエンジンがかかってくると、はい、こうちょっと新セメロ100回聴かせてくださいみたいなことを真顔で
はい、言ったりとかしてたので、あ、やっぱりひょうきんな人なんだなっていう思いました。そうそうそう、はい、コーラスとかをね、覚えたいから、はい、シンセメロを聞かせてくれるんですけど、はい、1回2回じゃもう到底覚えられないようなメロディーになってたりするんですよね。そうですね、コーラスが。そう、コーラスはね、うん、そうそうそう、だからちょっとあと100回流してもらっていいですかっていう、これもう私のレコーディングでの上トークなんですよ。 あれ持ちネタなんですね。あれ持ちネタなんですよ。だいたい言うと、ね、エンジニアさんが笑ってくれるんで。確かにね、笑ってましたね僕らもね。そう、これはここで言わない方が良かったんじゃないかっていう可能性もありますけれども。今後笑ってもらえなくなるの、しかして。そうそう、来るぞ来るぞみたいになるかもしれないですけど。ということで、そろそろ番組も終わりのお時間と。どうでしたか、3時12分まで続けてってコメントがいっぱいあります。いやちょっと寝かしてくれよ。なんか告知したいこと、はい、何でしょう、ございますか、終わる前に。あ、そっか、そうだ、はい、すっかり忘れてました。星町彗星ファーストアルバムスティルスティルステラが2021年9月29日に発売決定です。イエーイイエーイ。シングル曲のほか、アルバムのために収録された新曲を加えた全12曲が収録されています。はい、兄弟曲はなんと匠の上さん。いや、なんで寝かしてくれって言ったかというと、今ね、はい、絶賛それの作業をねめちゃくちゃやってんすよ。ということで、ありがとうございました。匠の上と星町彗星でした。ありがとう、バイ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 。おつたくおつたくおつたく